それは指物として知られる日本の木工芸品です。この技術の最大の特徴は、釘、ネジ、または接着剤を全く使わないという点ですが、指物では職人が木の構成要素を組み立てるために、精密な加工により、これらの驚くべき継ぎ目を作成します。このような継ぎ目は、使用目的と形によって、とても繊細な作業を要求するので、小さなディテールまでも見逃してはいけません。指物の木工芸は、精密性、耐久性、そして美的魅力で、世界的にも非常に高い評価を得ています。指物を特別にするものの一つは、職人の優れた技術力と、時間が経っても変わらない美しさ。優れた職人は、滑らかな継ぎ目と、精密な加工技術を身につけるため、数十年間、技術を磨いているそうです。